はい、今日もやりチャンネルを見てくれてありがとう。チャンネル登録はここの赤いボタン。この動画が楽しかったらグッドボタン。次の動画見るときはこの水色のやりチャンネルボタン。するとこっからやりチャンネルの動画がいっぱい見れますよ。ではまた次の動画楽しみにしてね。バイバイ。